大好き。はい、そういったわけでございまして、ギターフロンティアへようこそ。さあ、この間までね、高級ギター久しぶりにこうポンポンと来たじゃないですか。今日はまたまた得意なところで、お安いんですけどいい音がするジャパンヴィンテージ、ね、行ってみたいと思います。あ、ちなみにね、見てわかるんだけど、めっちゃ今日も増えてるんですよ。まあ見えないところにいっぱいあるんですけど、いいアコギまた3本ぐらい、あとエレキもめっちゃいいの何本か入ってきましたよ。楽しみにしてください。なんせね、もう置き場がなくて今大変です、本当に。もうあのうちのお店ね、いろんなお客さん来てくれますけど、初めて来たお客さん大体、え、こんな狭かったんですね大体びっくりされますけどね。はい、さあ、じゃあ今日そういうわけで、あのまあ近々その高級ギターいいの入ってますんでやりますけど、まあそうは言ってもこの僕の好きなね、安いんだけどいい音がするやつで、今日ねめちゃくちゃお得な値段で出しますよ。またまたあのキャッツアイなんですけど、東海のね、1981年製です。もう41年前 CE300、 当時3万円ですね。あの正直そんな高いギターではないんですけども、でも当時そうだな、41年前に3万ってまあまあなのかね。はい、ということでこの1981年製の東海、キャッツアイ、ね、CE300 ご紹介したいと思います。あの安い理由は若干ですけども、後ろの方サイドも少し白濁しております。まあそんな気にならないっちゃ気にならないんですけどね、まあ細かいとこ気になる人はちょっと避けた方がいいと思います。ただね、めっちゃ良すんのよ。で、弦高も低いし弾きやすいし、これはいいと思うな。じゃあまず細かいところをね、まずこちらのカメラでどうぞ。それじゃあ細かいところを見てみましょう。1981年製の東海楽器キャッツアイ CE300 です。まずボディトップね、どうです、こうパッと見てね、こうそんなに目立つ傷だこはないんですよ、ほら、ね、いい感じのほら飴色っていうのかな、渋いですよねこの色合いがね。はい、こんな感じです。ピックガード若干多少ピックの擦り傷はございます。はい、なんかこんな感じね。はい、フレット、そうだな、残り7割8割って言ってんじゃないの、そんなに減ってないです。綺麗に減ってるっていう言い方した方がいいと思います、ね、ここがあれですよね、キャッツアイ、ね、でこの当時この3万円の定価でこのスノーフレークってなかなか豪華ですよね。この辺のさりげないこうポジションマークは僕は個人的に好きですね。でローズウッド指板なんでしょうけど、結構黒々としてます、まあ、多少着色したのかもしれないですね。さあ、そしてヘッドなんですけども、ペグもまあまあ綺麗です。そしてキャッツアイのロゴも若干ところどころ、ほら若干ちょっとかすれてるところがあるんですよ、 A のとことか C のところね。でヘッドの角ピント合うかな、ちょっと気づいてるんだよね、あの C の上のあたり。はい、でもこのヘッドもちゃんとサイドもほらバインディングも入ってるからちょっと高級感ありますよね。さあ、後ろの方にしてみましょう。このペグがね、当時3万円にしてはまあ上等なのついてますよ。はい、まあ、3万からねちょっといいペグつくんですよ当時は。はい、ネックもこんな感じ、綺麗でしょ、ほらそんな大きな傷ないです。でね、バックなんですけど傷が細かい擦り傷でございます、ね、こうゴニョゴニョゴニョとなってますね。そしてこれ光の加減でうっすらわかるかな、この白濁現象が起きてるんですね。ちょっとわかりにくいかな、まあそんな目立たないんですけどね。サイドも光のわかる、この感じだとわかる、サイドも光の加減でうっすらうっすら霧がかったような感じが、まあでも最後はそんなでもないのか、あ、こっちの方がわかるかな、若干ですけどね、若干ございます。さあ、とってもね、あの弾きやすくて弦高も低くて本当意外といい音するんですよ。これは お買い得だと思うの、僕本当この値段でこの音はなかなかないと思うんで、もちろん高級ギターもいいんですけども、たまにこういったねジャパンヴィンテージでも、まあ正直お安い方なんですけど、こんなギターでもなんか
ねえ、可愛くなっちゃうんだよねこういうギターって。よろしくお願いします。はい、いかがでしょうかね。じゃあまずは大事な弦をチェックしますよ。弦はいつものようにエリクサーのカスタムライト貼ってます。6弦12フレット上で約 2.3 ぐらいですね、ナット幅がですね約43だね。さあそして握りなんですけども、三角とかまぼこの中間ぐらい、厚くもなく薄くもなくかな。さあじゃあ早速音開放弦から。おー、いい音するね。サウンドホール真上。ブリッジより。これが当時3万の音か。すごいな。ピックで。ほら。綺麗。ねえ、キラキラ感もありながらのパワー感もしっかりあります。ガシャっていう感じもいいよね。ちょっとあ、いいかもしんない。81年でしょ。41年前。ねえ、41年前、皆さん何してました？俺何してたろうな。毎日なんか何も考えない、ぼーっと生きてきたかな。でも81年っていうとね、結構もう一番あれですよ、あのレコード買ってた時期だな僕は。あのとにかくあのハードロック全盛の時代ですから、81年はマイケル・シェンカーとかゲリームはめっちゃくちゃ買ってたな。さあこちら1981年製の東海のキャッツアイ CE300 なんですけども、あの若干ねこの白濁さっきね見たようにしてますし、どうだろう、思い切ってそうだな。じゃあ結構これ弾きやすいんで、本当に音もいいから、もう初心者にも結構このぐらいの練習だとね、このペグもしっかりしてるんで意外と安心感ありますので、あの僕ほらあの初心者にお勧めしてないようなジャパンヴィンテージあんまり古いのは勧めないよって言ってますけど、このねこのぐらいの年式でまあまあのペグついてるやつはまあまあ安心です。そして弦高がちゃんときっちり低いであったらもういってもいいと思います。お値段はなんと税込みで 25,800円です。よろしくお願いいたします。さあ当店ではね、そういうわけで今週いろいろやりましたよね。マーチンとかね、あんなほらもう OM45 とかさ、もうカスタムですよ。もうあれ定価200万近いですからね。そんなギターからこういったね、安いんだけどもめちゃくちゃいい音がする、弾きやすい、もう幅広くやってますんで、幅広くやってます。じゃあ明日はね、そういうわけで、まあ、ちょっといいのやるかな、やると思いますんで、明日もまた見てやってください。ということで今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。